あーごめんなさい。嬉しい、久々のオフ、ゴールデンウィーク唯一のオフですね。今から益子焼きに行きます。始まりましたね、陶器市。かわいい。結構人がたくさんいますね。益子の町全体が陶器市らしいですね。ワクワク。絶対カップ&ソーサーを探そうと思います。すごい、両側に人、川越みたいじゃない。フードトラックもありますね。ギャラリーなんですね。うわー、いいいい、最高。はい、テーマで、うん、はい、レコードジャケットですよ。濃色って言われたら3人の、はい、あの意味、もう大好きこの田舎の風景、最高。カゴも欲しくなる。カゴも欲しい。うん、あ、モロッコもある。すごい、伝統生薬こんな色なんだね。あ、やっぱ緑惹かれるな、私やっぱりこういう建物大好き。見てる、あれだよ、ステンドグラスだよ。芸術的な街ですね。こう青々とした、いい感じだね。いい感じの神社やね。カマンベールチーズか、うん、おいしい、ホクホク。陶器市っぽくなってきたね。おしゃれ、かわいい。このベンチ白もいいな。いいね、かわいい。この世界観最高なんですけど、なんか黄土色もいい感じ。9400円の会社ですね。ありがとうございます。限定の野鳥ゲット、かわいい。うん、食べたい、手打ちそば。うわ、手打ちそば、おいしそう。おいしいね。うん、すごいおいしい。うん、しみる。あ、いいね、のどかで。あっちもいっぱいあるわ、もうすごいわ。集合体、かわいい。キノコみたい。確かに。かわいい。どうですか、お家に。すごい。陶器市デビューなので、あ、まあ、初めてデビューして2、3年くらい。すごい、素敵な色だな、これ、うん、すごい素敵。あの、あ、かわいい。あっちめっちゃテント続いてるわ、かわいい。ぶどうのせる皿、おしゃれなフードコートもありますね。かわいい、癒される。けど一回益子でもこのオリベールとこう緑色の釉薬が流行ったことがあって、はいはい、多いですよね。やったんですけど、うん、僕がやっぱりもうずっと緑好きなんで、はい、そういう感じにどんどん寄ってて。なるほど。へえ、うん、伝統釉？伝統釉が黒と白と、黒と茶色、茶色っぽいのと掘り出し物市。床に置いてある。いいね、あの木、薪が素敵。陶器のポスター、なんかテントが400から500ぐらいあるみたいで回りきれませんでした。
かわいい、大きい花。さ、最後にやってきましたのは大好き道の駅。大きいね、道の駅益子。お野菜買って帰るぞ。かわいい、面白そうな道の駅ですね。岩村和夫先生、益子町在住の。美味しそう。うん、いちごそのまま。